皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。ちょっとミスりました。ごめんなさい。ゲームオーバーになるたびにお酒を飲んでいくカップヘッドを続きやっていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。前回、ここの、トムとジェリーにボコボコにされました。やり返しましょう。以上です。もう攻略法大体掴んでおります。しかし、それまであと一歩、どうやって詰めるかですね。詰めっていうのは大事ですね。詰めが足りない。そんな言葉がありますけども、そんな風にならないようにしましょう。なめっぽをかましてるとやられちゃうぞ。さあさあ、トムとジェリー。ようよう、トムとジェリー。こっちだ。さあ、まるでミニトマトみたいな爆弾が飛んできます。さあ、必殺技溜まっていますが、どのタイミングが使っちゃろうか。このタイミングがまだまだ早い気がします。テレレティーン、いい音が鳴りました。ありがとうございます。いい感じです。さあ、そろそろ突破だ。真ん中に来た。ノコギリが飛んでくるぞ。バーン。じゃあ、まずは上。そしてこの壁に張り付かれている、ノコギリさんたちは、徐々に動き出します。危ないですね。そろそろ右一面がですね、動き出す頃ですね。そろそろ突破ですかね。じゃないと私は辛いですね。突破です。最終形態、体力満タン。必殺技も溜まっている。なんと最高な状況でしょう。まずは何かな。この幽霊たちを倒しましょう。左から手が飛んできて、上から瓦礫が降ってきます。痛い。体力1になったら使ってやりますか。使ってやりましょう。倒せます、倒せます。倒せないことがないことはないこともないよ。もうちょいはずなんだって。頼む、頼む。ノックアウト、ノックアウト、ノックアウト、ノックアウトのマジ。頼むよー。出ませんでした。また負けちゃったな。いつもここです。爪が甘いんでございます。80% までいってるんです。いや、もう早く 98% ぐらいいってますね。というわけで、負けは負けに認めましょう。というわけで、お酒を飲んでいきましょう。まず1杯目。いただきます。ごちそうさまでした。では続き。あら、かっこいい男じゃないの。あなたのこと、丸焼きにして食べたいわね。腹が減ってきたわ。まだご飯食べてないのよ。ネズミさんって美味しいのかしら。まだ食べたことないのよね。ゲテモノ。私はハチノコとか、イナゴっていうのは食べたことあるけど、あんまりゲテモノは食べたことないのよね。お、猫さんもいる。猫さんは、私家で猫飼ってたから、あんまり食べたくないな。ネズミさんは食べてみたいかもしれんけど。あー、危ない。余裕って言ってたカタバルトで1ダメージ食らってるのかな。違う。この戦車の突進を避けられなかった。痛い。ああ、もうダメだ。ああ、死ぬしかない。って弱気になってたら負けちゃうのよ。というわけで、強気に行くわ。第2形態、ラウンド2、ファイト。解放者。さあさあ、真ん中。で、この辺かな。びっくりした。びっくりのんき。お肉食べたいわね、今日。いつものコップ麺だけどね、今日。目の前から、チェーンソーがこんにちは。びっくりした。もう完全に転校生ね。違うわ。こってこてに作り上げられた少女、じゃない、恋愛漫画みたいな、ごっつんこしてしまいました。いただきます。2杯目ですね。いただきます。いただきました。では続き。
さあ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 、やっちゃいますわ。やっちゃいますわ。もう隠れてない、出てこんかいな。これが芋ってやつか。よう、なんかガキンチョがいとったわ。危ない。ギリギリセーフ。さあ、爆弾が飛んでくる。ミニトマトの爆弾。危ない。紙一重。危ない。危ない。さあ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 、避けていきますよ。ゆっくりゆっくり丁寧にかわしていけ。危ない。くぐり。この辺。ジャンプしすぎた。なんてこったい。ちょっとダメージ足んないですね、これ。まあ、ジャンプしなくてもいいんですけど、ほんと。そろそろ突破してほしいなーって。突破しました。ありがとうございます。左側からスタート。さあ、まず上、火炎放射。どこがチェーンソー動くかな。そこですね。真ん中。こうやって回避してもいいですね。こうやって。で、上登る。いいですね。順調。この上なく順調ですよ。自ら当たりに行ってしまった。バカですね。何も見えておりません。そして下から火炎放射が飛んでくることも分かっているのに行ってしまいます。この失敗を何回繰り返すのか。バカは死ななきゃならない。ゲームの方では死んでしまいましたが、私はまだ存命なんでね。バカはバカとして生きていきましょう。さあ、3杯目、いきましょう。いただきます。今日も今日とてお酒が美味しい。酒が飲める、酒が飲める、酒が飲めるぞ。それ酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。歌いながらも通わせることを証明したい。いや、なんでさっき画面見てなかったんってなりますけど、それはちょっとご容赦ください。さあ、カタパルトに焦点完了。さあ、パリーが成功です。いなしていきましょう、攻撃を。そして左下のですね、カード。これが必殺ゲージとなっておりますので、飛ばなくていいんですよ。タイミング。そう。タイミング合わせるためのジャンプです。さあ、じゅんぐりじゅんぐりとミニトマト爆弾をかわしていきましょう。ミニトマトにしか見えん、マジで。自分で言っててあれですけど、私トマトは苦手です、正直。でも、お腹が減ってるとですね、ミニトマトですら美味しく感じてしまいます。さあ、第2形態、ラウンド2。ワイ。よいしょ、ここはノーダメージで突破したいですね。もうパターンはできております。ダメですね。先に動かなくちゃいけないんですが、ダメですね。まだまだ未熟問でございます。どうぞよろしくお願いします。ここで必殺技使うのは本当にもったいないんでございますよ。で、ここ、OK。そろそろ突破ですね。OK。いけた。ラウンド3、最終形態だ。早めに必殺技を打つ算段しておきましょう。上を見ろ。左からか。ここだ。多分次が幽霊形態だ。違った。ってことはどっちからだ。そっちからか。ここ。さあ、幽霊形態。倒していきましょう。片方倒せば攻撃パターンが読める。打撃まで見れない。危ない。手が飛んでくる。そろそろ使っちゃれ。やっちゃりやっちゃりですよ。補充されました。幽霊片方。倒し。攻撃をいなしたかったんです。ジャンプしたかったんじゃないんです。本当なんです。許して。はい、許された。ありがとうございます。自分自身を許さなければ他人なんて許せないんでね。もう自分自身オールオッケーでございます。さあ、酒が飲める構図ができるということで楽しんでございます。では4杯目。いただきます。レッツゴージャスティン。これ格ゲーで大会でよくなんか叫ばれたやつですね。よくじゃねえか。叫ばれてたセリフでございます。レッツゴージャスティン。ブライン。パリーン。こうやってパリーできるんですね。しなくていいんですけどね。何回も見せましたね。ただしたくなるんですよ。なんか楽しいから。危ないですね。紙一重でかわしていきましょう。カタパルト、充填完了、発射。くぐっていきましょう。ここかな。
ケー。そろそろダメージも稼げてきた頃でしょうか。ラウンド2ときたい。ラウンド2と行こうや。ラウンド2。はい。さあ、行きました。この第2形態、パターンができれば問題なんですが、この左側の、とか両サイドのですね、のこぎりくんの機嫌によっては私がダメージを食らいます。基本的に炎はあんまり見ていません。私として、見てるのはほとんどのこぎりくんです。痛い。本当は上がりたかったんですよ。いやー。何も言えねえ。何も言うことね。下手くそっていうのがバレましたね。はい。全世界の皆さん、この YouTube に公開しているので、私の下手くそぶりをどうぞ笑ってください。それでも大丈夫。大竹酒いっぱい。いただきます。ごちそうさまでした。では続き。笑ってますね。何を言う声ってるのかわかりませんが。顔に一重。やりましたね。チョンジャンプ。いいですね。小ジャンプ。小ジャンプ生かしていきましょう。さあ、バリーの時間だ。これ、いなしていきましょう。わざと当たりに行ったわけじゃないですよ。バリーしたかったんです。ほんとです。敬礼してますね。可愛らしい。これ、チラチラと覗いてくる猫ちゃん、可愛らしいですね。ムカつくなんて言葉はできません。猫ちゃんは可愛いもんでございます。そして、皆さん聞いていただいているでしょうか。このミュージック。めっちゃかっこいい。私こういうジャズ風の曲大好きです。スカパラだっけとかも大好きですね。そろそろ、私が滞在してたところが一気に動きます。さあ、いい感じにですね、ノコギリくんの機嫌がいいのか、かわし続けております、この携帯。で、ここかなで、ここだ。ちょっと自ら当たりに行ってしまいました。申し訳ございません。第3形態だ。行きましょう。ラウンド3。ファイト。ダメージ稼ぎましょう。ここ。必殺使っちゃうもんねーだ。チャージショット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 。ここ。シャオラー。めっちゃ嬉しい。大変失礼しました。大声を出してしまいました。ノックアウトの文字。ありがとうございます。撃退いたしました。気持ちいい。このクリアの瞬間を楽しむゲームでございます。その過程、すんごいいいスパイスになりました。ありがとうございます。ここは抜いて、ここも抜いて、取り取って完了。ありがとうございます。さてさて、トントンと。空いたところ気になりますね。ここですか？わお、またボスですね。なんて書いてますかね。ザ・アート。読めませんでした。申し訳ございません。どうしよっかな。ミツバチくんはマジで苦手だしな。じゃあ、新しいボスに行ってみましょうか。さあ、新しいボスどんなもんかなって、私、完全初見でございます。どうなるかな？レギュラーで行きましょう。わお！サーカス！わお！なんて走ったな。お、消えた！後ろのアクターちゃんがすごい可愛いですね。危ね。ヒヒヒヒ。すごい。痛いですね。選手ちゃん投げてきます。ここかな。選手ちゃん倒すことができないみたいですね。
さあ、車で登場だ。どこ行くの？はい。さあ、幕が閉じます。幕が閉じて、新しい旅、どうした赤ちゃんが、哺乳瓶投げてきます。危ないですよ。お客様、座布団を投げるのをおやめください。なんか飛んできた。ネズミのおもちゃだ。ネズミがおもちゃが飛んでくるぞ。落下してくるとダメ、壊れるんですね。ネズミのおもちゃ。じゃあ、危ないですね。いろんなものを見なくちゃいけません。大変ですよ、これ。目が回りそうです、今。酔っ払いながらも。ちょっとキックに当たってしまった。わちゃわちゃしましたね、だいぶ。このゲーム、初見はわちゃわちゃしますよ。なんだこれ、わかんない。ってなります。というわけで、5杯目から6杯目、1カウント進めて飲みましょ大竹酒一杯。う。いただきまーす。ごちそうさまでした。では続き。なんかここのステージめっちゃ楽しいんで、こっちの方がいいですね、私は。で、ハートがいい感じにパリできればなーって思いますけど。センスアタックで、落下攻撃。センスアタック。センス2個以上出されると辛いですね。動きが拘束されます。ここから、うまいことパリできました。攻撃をいなしていきます。さあ、センスアタック。センスがありますね、だいぶね。神父さんも困っております。こんなね、おてんばな、嫁さんもらって大丈夫ですか？すごい誇らしげな顔しております。いいんですね。すごいニコニコ。さあ、幕が閉じます。さあ、第2幕。さあ、赤ちゃん、新婚さんたちはもう赤ちゃんを産んで幸せの家庭を築きました。上の、ネズミのおもちゃにぶつかってしまいました。ってことは私は敵役、要はヒルドラの、ヒール役でございますよか。赤ちゃんからの援護射撃。ひどいですね。哺乳瓶を投げてくる。熱々のミルクが頭に降り注ぐ。痛い。それはもう万死に値するかもしれません。故にゲームオーバーしております。辛いですね。というわけで、6杯目から7杯目。私が被るのは、哺乳瓶ではなくお酒です。大竹酒一杯。いただきまーす。じゃあ、この、神父ちゃんはね、お説教よ。まず1、ウェディングドレスを脱がない。はしたないでしょ。あと、そんな笑い方しない。本当にはしたない。マナーが待ってない。センスを投げない。ダメよ。投げキッスはいいわね。愛情表現。さあ、キックかな？キックだ。ライダーキックかな？当たりに行っちゃった。あれ、どうしてもパーリーできないわ。自らごっつんこ。なんて書いてんだろう。break her leg。break two。足壊れた。two ってなんだろう。2つ？わからない。読めないものはしょうがない。ということで 7杯目から8杯目にして飲んでいきます。大竹酒一杯。いただきまーす。ごちそうさま。ごちそうさま。ということで、行きましょう。私のプレイよりも後ろのですね、背景の人たちを見てください。めっちゃ面白いですよ。痛い。私も見ちゃってね、すっごいダメージ食らってます。センスアタック。センスがないですね。これ、ダッシュせんでもくぐり抜けれるやん。これだよな。本当に攻略、ここです。じゃあ、次でございます。第2幕、行きましょう。幕が閉じます。幕が閉じる一瞬でございます。なんて書いてますか？読めませんでした。ごめんなさい。赤ちゃんからの援護射撃です。それと、赤ちゃんを燃やすためのおもちゃ道具たち。こんなものに使っちゃダメだぞ。
センスが邪魔。笑ってる場合じゃないんだ、坊や。坊や、すごい逃げる場所がなかったぞ、一瞬。お父さんがすごい困惑しております。こんな奥さんをもらっちゃって大丈夫だったの？私と新婚生活始めない？そんな口説いてたら負けちゃいました。やはり浮気はダメでございます。浮気は文化だって言ってる人、大っ嫌い。私も大っ嫌いでございます。他の人の夫を奪おうなんて危ないわね。略奪愛。それもロマンティックかもしれんけど、あかんよね。大竹酒いっぱい。いただきまーす。じゃあ続き。めっちゃ楽しいんですよ、ここ。普通に楽しいんでね。勝ちよりも。さあ、消えて、今いると、あれこれランダムなの？センスアタック。もうあいつセンスねえっすわ。マジパイセン。ここだろ。ここだわ。で、ここらへん。もうどうしたらいいの俺。あれ、さっきまで見えてたはずなんだけどな。ハート。で、第2幕でございます。行きましょう。さあ、結婚式は無事終えて、お二人はいい家庭を築きました。そして赤ちゃんも生まれます。そしてまた恋敵が現れる。まあこんなわけではないんですけど、私は勝手に頭の中で想像している物語でございます。センスが邪魔ですね。そして赤ちゃんも邪魔ですね。さすが、親族、血で争えないんでございます。この親にしてこの子ありってか？そして先生にぶつかる。先生にぶつかるってことは私のセンスはだいぶあるんじゃないかしら。そろそろ突破できそうですね。このメーター見てくれるとわかるんですけど、今いる地点が、ですね、この黒い点、棒の立ってるとこ、あそこを越えると次の形態に行きます。ね、わかりやすいでしょ？というわけで、10杯目。大台の2桁。皆さん、乾杯という2文字をご存知でしょうか？杯を乾かすと書いて乾杯でございます。それでは行きましょう。大竹酒いっぱい。乾杯。ごちそうさまでした。では続き。ちょっと体ずれてんですよね、私。ダメですね。ダッシュ使っちゃダメなタイミングでした。さあ、ここかな？ここダッシュしてもいいですね。センス投げるな。センスですね。自ら与えに来ましたね。もう嫌になりますね。私、学習能力ゼロ。ほーらね。このハートの攻撃をですね、いいことにいなせることができれば、左下のカードが増えます。カードが増えるとどうなるんだい？簡単にございます。必殺技が打てます。じゃあ、無理に当たりに行く必要はないと判断しましょう。というわけで、反省会はここまで。楽しい飲酒タイムだ。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。じゃあ続き。ウェディングドレスは一生ものよ。なんでそう脱いじゃうのかしら。私はそれに怒りしんと。パーシェク。これは、ダッシュで逃げましょう。ここだな。危ないですね。さあ、第2幕。無傷で突破だ。分かってしまえばこっちのもんだ。じゃあ行きましょう。肝はここ。ずっとここで止まっている。こっから先が見たいな。赤ちゃんが投げてる。
ネズミのおもちゃも飛んでくる。あやすために使えって私は思ってるけど、神回避だ。いいですね。先生も飛んできますよ。そして拘束されていきます。どんどん行動制限がされていきますよ。登るやつも当たるのか。ここだな。ちょっと赤ちゃんが的確な援護射撃がうざったらしい。赤ちゃんばかり注視してたら、どうなるか。はい。ネズミにごっつんこでございます。左下なんて見てる余裕はございません。必殺ゲージ溜まっておりますが、私、一切見ておりませんでした。皆さん、敵の攻撃をずっと重視しておりました。言ってない。言えてないよ。酔っ払いの悪いとこ。ろ率が回らない。思考がまとまらない。判断力が鈍る。はい、これです。ろ率が回ってない。1個が出てますね。必殺ゲージを見る余裕がございませんでした。注視してたのは敵の攻撃のみ。これも反省点の一つ。大竹酒いっぱい。いただきます。ごちそうさまでした。では続き続き終わりません。もうね、キーボードを打つ力すらなくなっておるかもしれません。さあ、キックでしょ、そろそろ。読み当たる？次がセンスアタックか見た。もうまだ、ハートを避けるスペースがないんでございます。分かっていただきたい。ここはダッシュで避ける。センスアタック。いいですね。さあ、第2形態、第2幕でございます。ここをぜひとも突破したい。ぜひともですよ。是が非でも。そろそろ傘を開く時間です。危ないですね。この親にしてこの子ありですね、完全に。もう分かりやすい慣用句がございますね。危ない。ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って、ちょっと待って、お姉さん。赤ちゃん危なすぎなんだよな。割と避ける場所あると思うかもしれませんが、酔っ払ってる時にこれやってみてください。マジ避ける第2章突破でございます。ありがとうございます。では第3章悪魔になりました。何これ何もうわかんねえ。何どうしたらいい？雷？これもダメージ食らうのね。了解。何？雷の続き？知らないものはよき聞くことができません。はい。知恵がないと、知識がないと、よき聞くことができません。Go away. どっか行けってか。It's a time for my select cry. 読めません。ごめんなさい。読める方、ぜひともコメント欄にてお待ちしております。12杯から13杯目。ラーメって言ってもた。13杯へ。大竹酒いっぱい。乾杯。ごちそうさまでした。行きましょう。無言なのは本気流し。集中してる証拠だと思ってください。
黙っててもこのクオリティか。言い訳をするとですね、ここの情報全くないです。まあ、ご高のために覚えておきましょう。ランダム。ここの攻撃は完全にランダムですね。何が来るかわからない。だからこそ、いろんな攻撃のパターンを覚えていく必要があるということを覚えておきました。お酒と一緒に、これも忘れてしまわないように、みたいな。大竹、酒いっぱい。いただきます。では続き。黙っちゃうんですね。本当に悪い癖でございます。こういった緊張の連続があるようなゲームは黙っちゃうんでございます。皆さん分かっていただきたい。実況向きとは言えませんね、もはやね。さあ、第2幕でございます。第1幕は終了です。わー、そっち初めてのパターンですね。赤ちゃんの場所を見逃さないように。先生の一問を見逃さないように。いいですね。いい感じでございます。喋る余裕一切なしでございます。突破です。無傷。ありがとう。ほんと、感謝しかねえ。ここを一回でも突破したい。ビッグウェーブ。これはもう多分、避けられないんで。ここ長いんですよ、割と。なるほど。もう一回雷ですね。どこをどう降りるか全然わからん。ムーンは無視。ビッグウェーブは多分、こいつにぶつからんかったら、突破よし最終形態だ行きましょう第4幕。なんだバラもダメージを食らうのか。スタンディングオベーション。そんな状況じゃない。よっしゃーほら嬉しい。マジで嬉しい。先ほどのキャストの皆さんに代わってお礼いたします。ありがとうございます。ありがとうございます。いろんなものを投げていただいて誠に感謝。気持ちいい。これも完全に麻薬ですね。ここは突破ですね。さあ、取り立て完了。ありがとうございます。お前なんだ。読めません。ごめんなさい。次行くと何があるんですか？ここに。列車。もうなんか嫌な予感がしかしません。はい。他になんか行くとこないんですか？あるんですね。ここ。幽霊船みたいなとこ。ここ学んでございます。行きましょう。まだ、30分経ってないですね。なるほど。ここは横スクロールシューティングゲーム。は？知らんオブザ知らんでございます。知らないものをどうやって回復するか。無理でございます。予測不可能。何をしてる、言えてない。しでかすか分かったもんじゃない。10杯目の 1.5 倍。15杯目いきましょう。すいません。お酒ついてませんでした。こういう時に、どういった言葉が出るか。
そうだな。何も出ませんでした。肝心な時にロリツは回らない。よっぱらの悪いところ。大竹酒いっぱい。いただきます。というわけで、横スクロールシューティング用のカスタマイズ。マップに行かないと、いちいちマップに行かないとですね、変えられないんですよ。体力を上げるか、オートパリか。オートパリでなんかな。というわけで、これで行きましょう。さあ、行きましょう。行きましょう。可愛らしい人魚姫かな。タコちゃんは髪型にしてる。なんだろう。何それ。わからん。何それ。ああ、追ってくるぞ。ああ、なるほどね。ハギちゃんも追ってくるよ。知らん。辰野年子。いや、知らん。何辰野年子何知らん。マジでわからん。皆さん、理解できた人いますか？この弾幕。いた人いたならば、コメントください。いくらでも待ちますよ。私がこのアカウントを閉鎖するまで、このチャンネルを閉鎖するまで。予測できた人いるのこれ。初見で。やばいかも。私、83の方がいいかもしれないと思ってしまった瞬間でございます。あんなに8は嫌って言ってたのに、83の方が生ぬるく思ってきました。そんな瞬間。ほぼないでしょ大竹酒いっぱい。いただきます。というわけで、富士2マップ。いいですね。2個のボスを撃破し、いい調子なんですけど、まだ20杯に到達しておりません。おちょこで日本酒20杯。20杯にはやめますんで、大丈夫です。というわけで、ニックキャッチの前にですね、ちょっとシュート買いましょう。何しようかな。ハートよりも、ボムオートパリこれにしますか。オートで必殺が溜まるようにしました。行きましょう。オートで必殺技のゲージが溜まります。こいつ、いつまでたっても勝てません。おい。もうこのね、郵便局みたいな、すごい兵隊さんみたいなやつは、親近感が、文字がいた。もう嫌になりそうですね。もう黙ってしまっては申し訳ございません。だいぶ、私、お酒を飲んで短気が損気になっております。黙ってるのはですね、言ってはいけない言葉が出てしまったために、口をつむんでおります。さあ、突破だ。でも爆弾は置き土産。さあ、第2形態です。じゃあ行きましょう。左側からご登場。8の女王様でございます。どういう攻撃するかというと、魔法でございます。ピンクの球体。そう、ピンクっていうと、私がいなせる攻撃でございます。もう使っちゃうもんにーで。無敵時間でございます。どんな攻撃も無敵でいなせると思ったら、無敵時間が終了しました。はい、残念。三角形は2回登場しますよ。真ん中が一番苦手です。両サイドに巡航ミサイルみたいなものを投下します。こうだな。はい、ぶつかった。ジンさんこんばんは。いらっしゃいませ。やっはろー。テンション高めにありがとうございます。だいぶ私、お酒を飲んで、よっぱっぱ。もうテンション爆上げでございます。もう、最高よ。言ってない。いたされ尽くせりってなんだろう。わかんないけど、16杯から17杯にカウントしていきましょう。カウントできてない？そんなことあったかしら。
あったわね。ごめんなさい。じゃあ、いつもの音鳴らしていこうね。大竹酒いっぱい。いただきまーす。そう、もう16杯。これで17杯。ゲームオーバーするために酒を飲んでるから、17回ゲームオーバーしたのよ。それでも、こいつは勝てなかった。語弊はあるけど、2人のボスに飲んでたの。おいおいおい。めっちゃ独特。こいつとは別にボス挑んで、勝ったのよ。10杯前後以内に。ダメだ。危ないね。ダメージ食らうね。もうひどいね。ああ、ひどいね。ひどいね。ひどいね。ですね、10杯、15杯以上怪我するですね、私、泣き上戸、絡み竹、笑い上戸っていっぱいありますけど、私、多分悪酔いするタイプでございます。自覚しております。やっぱ難しそうだな。分かっていただけてとても感謝。あと、これを含んで2杯でやめます。あ、違うか。これを含んで3杯か。よし。20杯目でやめますんでね。いつもね、大体は。基本的に。例外はある。よし。その前にお水をください。ちょっと BGM 聞いてください。すきっぱなに酒ってダメですね。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ありがとうございます。頑張ります。というわけで、リトライ。再挑戦じゃ。ヤクザが出るわよ、私。部下に任せて、とんざらだなんて、なんてひどいボスかしら。私からしたら、下道の三流以下よ。さあ、突破。無傷突破。これ気持ちいいわね。じゃあ、次第2形態。右から登場。端っこから登場は大体決まってる。三角か丸。そう、三角か丸の魔法の弾を飛ばしてくる。もう使っちゃうもんね。私、この形態苦手の苦手。大苦手なのよ。さあ、もう切れた。ダメージ食らったのは、しょうがない。痛いもん。さあ、三角形で魔法よ。自分自身を殴りたい。というわけで、そんなね、自称こういうのはどうでもいいわよね。私、酔いざましでね、頬をつねったり、顔面をビンタしたりしてるけど、放送の方に一切音が乗ってなかったっていう。ね。まあ、聞かせてなくない、列回ってない。聞かせてなくないけどね、正直なとこね。というわけで、19杯目、いきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。次のゲームオーバーでやめます。正直、私の体力的にギブアップです。1時間も経ってないんですけどね。じゃあ、再挑戦じゃ、リトライ。ありがとう、わらわらわら。笑ってくれて幸いよ、ほんとに。おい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 。おいおいおい。こいつの真似、そうそうできそうなんじゃないかって思える自分がいて、ちょっと悲しくなる。ダメかもしんねえ。
なんでだよ。なんでこんなことしなくちゃいけないんだよ。なんで負けるんだよ。どうしてだよ。こんなバナナ。おたけさん、ありがとう。めいめつさん、来てくださってありがとう。でも、このゲームオーバーをもって、私は枠を閉じたいと思います。ごめんなさーい。はい、というわけで、19杯から大台の10杯目の倍、20杯目でございます。だいたいこのカウントで枠閉じてるんで、もう限界です。体力の限界どころですね、エロってしまう。マーライオンになってしまう場合がございますので、皆さんのね、耳苦しいところをあんまり聞かせたくないので、ここで枠を閉じたいと思います。飲んでちゃんとエンディングトークして枠を閉じたいと思います。それでは、20杯目。杯を乾かすと書いて、乾杯でございます。飲めない人も、飲める人も、楽しくお酒は飲んでいきましょう。それでは、乾杯。大竹酒いっぱい。今日はちゃんぽんしてません。今日は、すきっ腹に酒でございます。はい。今回の振り返りとして残していきましょう。ここのボスを倒し。で、完全初見で、ここのボスを倒しました。よっしゃ。もう、倒せたらもう脳汁ドバドバでございます。ドーパミン大量発生。私、フェイスホーグとっても気持ちいい。もう酔いしれております。酒に酔いドーパミン体内麻薬ですね。酔いしれております。今日はいいお酒になりました。でもそんな中、倒せなかったボスが一つ、ここと向こうにある幽霊船。まあ、ここはそろそろ突破したいと思っているので、ご期待。なんてね、期待は煽ってしまいますが、まあ下手くそなのは変わりないし、酔っ払いなんでね、多めに見てください。ありがとうございます、ジーンさん。すいません。無言だったのはゲップが出そうになりました。聞かせたくないんで頑張って抑え込んでおります。同時視聴者数4名の方、というか、生放送をご視聴してくださった皆様、ありがとうございます。そしてアーカイブをご視聴した、言えてない。視聴してくださった方、誠にありがとうございます。お酒を20杯、つまり20回ゲームオーバーしてました。そして私の両手が上がりました。ギブアップでございます。これ以上飲むと体調によろしくないのでやめたいと思います。ここまでのお相手は大竹守。Twitter の名義の方ではゴンヘイでございました。それでは皆さん、明日は火曜日、月曜日を乗り越えた後の平日でございます。明日も生き抜いて、明後日も生き抜いて、しあさっても生き抜いて、花の金曜日を手に入れましょう。目指すは週末。目指すは年末。それでは皆さん、最後になりますが、バイバイ。いやー、マジで。この曲、最高じゃね？もう酔いしれたいですね。